ようこそ、みのミュージックへ。どうもみのです。本日はですね、僕の15年来の悩みについて話させてください。まあそもそもこの悩みなんですけども、僕の中ですごく当たり前のものになっていてですね、なんか悩みとも、自分自身認識していないようなところもあるんですが、なんか改めてふと、そろそろこれちょっと解消したいなみたいな気持ちになってきまして、ちょっとこの場を借りて皆さんに共有させてください。で、この悩みが何なのかというとですね、僕の手首の痛みなんですよ。両手首の痛み。これがなんでかというとですね、まあ、シンプルに、ギターの弾きすぎですね。18歳ぐらいの時にすごいギターを弾いていた時期がありまして、その時に痛めてしまってから、未だに長時間弾くともうすぐ痛くなってしまう。つまりですね、なんでしょう、この楽器を弾く人間として当たり前のライフスタイル、毎日数時間とか楽器を触っていて、常にこう腕が温まっている状態というか、プレイがなまっていない状態をキープするみたいなことができなくなっているんですね。で、これはこうやっぱ楽器弾く人間としてはすごく情けない話というか、それってやっぱね、当たり前のことだと思うんですよ。常に楽器を触るっていう、なんかそれこそがやっぱミュージシャンの生き方だと思うし、ただなんかそれが長いことできていないっていうところに自分の中でもどかしさがあって、20代の前半とかは非常に悩んだりもしたんですけども、なんか職業がエンタメ YouTuberを経て音楽解説評論を行う YouTuber になっていってみたいな、なんかそういうね、変遷を辿ったりもしたので、頭の片隅にどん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 この悩みが追いやられていったところがあるんですが、やっぱり楽器たくさん弾きたいなって最近思ったんですよね。で、またね、ギターを触る機会も最近ちょっとこう気持ちの高まりとともに増えてきたんだけど、そうなると、手首が痛くなってきて、もうちょっとこの辺でやめておくかみたいな感じになってしまう。で、それのループなんですよ。で、これをそろそろね、もう断ち切りたいなと思いました。情けない話ですね。例えばライブとか、まあ何でもいいんですけど、レコーディングとかね、楽器を触る、まあそういう予定があると、それのだいたい1週間2週間前とかから急にですね、もうまあ一夜漬けみたいなノリで楽器を触り出して、腕の鉛をね、元に戻すみたいな、そういうことをやってます。はい。で、それもね、もうそろそろちょっと卒業したいんですね。まあ僕のチャンネル見てくれてる人からしたら、僕のギターの腕前大体皆さんも分かってると思うんですけども、たまにこう弾いてる場面とか見せると、あ、そんなにギター弾く人だったんですねみたいなコメントもついたりするんですが、まあ僕自身別に超テクニカルなギタリストではないですけども、悪いギタリストではないと思うんですよ。ただすごくね、ムラがある状態がもうここ15年ぐらい続いてるっていうのがあって、なんかそれがやっぱすごくね、心に突っかかってるものがあるんですよね。じゃあちょっとですね、なんで僕がだいたい18歳ぐらいの時にギターを弾きすぎて腕を痛めてしまったのかっていう話をしていきたいんですけども、18歳の当時、僕は日本からアメリカに移ったばかりでした。で、全然英語も喋れない状況で、まあシアトルにあるローカルのね、まあこの音楽の学校に通っていたわけなんですよ。で、そこである種の挫折体験というかね、もう全然仲間もできないし、クラスの中でこう目立つこともない。でもなんかその当時ね、僕は本気でギターで身を立てようと思っていたんですね。当時の僕が今現在の僕の生活を見たらどう思うのかな。ある意味ギターを弾くことがある仕事はしていますけど、ちょっとなんかビタースイートな気持ちになるかもしれないよね。まあそれは置いといて、もう本気でね、ギターの達人になって、俺はもう世界を、征服するんだぐらいのな、そういう前のめりな姿勢でね、当時いたんですけども、その時にやっぱりね、もう英語も喋れない、周りもね、なんかすごくたくさん素晴らしいミュージシャンがいる、やっぱりね、どうにか楽器をめちゃくちゃ練習して上手くなって頭角を現したいみたいな気持ちがあったと思うんですよ。なので友達も最初全然いなかったし、ずーっと家に引きこもって1日8時間とか10時間とかね、ギターを練習していました。で、その時にね、やっぱ痛めてしまったんですよ。腱鞘炎になっても全くギターが弾けないみたいな感じになりました。もうその時は絶望しましたよね。英語も全然喋れないし、ギターもね弾けなくなったら俺はもう何しにアメリカに来たんだみたいな気持ちになったんですが、そっからね、いろいろ、なんでしょう、骨とか関節とかのね、専門のお医者さんとかアメリカでかかったりもしたんですけども、結局なんか答えが出なくて、しばらくギターを触んなかったらまた弾けるようには戻ったんですが、ただ数時間、まあ例えば1日4時間とか弾くのを1週間とかやるともう元に戻ってしまうみたいな感じなんですよね。で、それが今の今まで続いていると。まあある意味でもそういう経験があったからこそ、なんか YouTube とか他のものにね、目を向ける、まあそういう余白というかね、ができたのかもしれないですが、そろそろここで僕はこの手首をもう直したい、
いや、もう治んないのかもしんないけど、そろそろちょっとね、もう思う存分ギターを弾きまくる生活をしたいんですよね。もしね、同じ悩みを持っている人、あるいは克服したことがある人とかね、リスナーさんの中にいたら、ぜひコメント欄でこういうことを、やったらいいよとか、こういうお医者さん行ったら治るかもしれないよみたいなのね、教えてもらえたら嬉しいなと思います。はい、もしもし、こちらミノミュージックです。なんで今の今まで俺がこの件に関して能動的に解決していこうみたいな感じに思わなかったのか、ちょっと不思議なんですけども、まあ自分の中でもこの悩みが当たり前すぎて、なんか解決することもないみたいな感じにね、捉えていた節があるのかもしれないけど、ちょっとここでね、区切りをつけれたら嬉しいなと思って動画を撮りました。はい、ということで、そんな感じでミノミュージックでした。それでは